こんにちは、あやです。今回は久しぶりのアパレル新作発表。今回はアパレル結構いっぱい発表していくんですけど、うん、第1弾アウター、第2弾パーカー、第3弾バッグ、この3つをまとめて販売します。今回発表するのはアウターになります。おお。で、今回作ったの2点新しく作りましたのでご紹介していきます。はいはい、1点目、ボアジャケットになります。めっちゃかっこいいやん。切り替えがあっていいですね。はい、で胸元にノブレッセのシンプルなロゴ刺繍が施されています。はい、はい、こんな感じですね、後ろは。おー、いいね。これ結構大きめで、今私が着てるのも M サイズ。 M? そう。で、これはメンズとレディースどっちもいけるユニセックスサイズになるので、まあそれもね、一応サイズ展開こんな感じになってます。はい、はい、このサイズ表をもとに、まあ、自分の合うサイズを見つけてもらえたらいいかなと思うんですけど、うん、まあ、私が着るとこんな感じですね。 M で、はい、横こんな感じ、後ろこんな感じ。防寒的にはどうなの？今めっちゃ暑いぐらいで結構あったかい。でもあの、ね、厚み的にはそんなに分厚いわけでもなくて、薄手な感じはするけどしっかりと暖かいです。中の感じはこんな感じですね。メッシュ素材に中はなってて、へー、じゃあ蒸れることはなさそうかな、うん、逆に。で、腕の方はちょっとこういうね、ナイロンっぽい暖かい感じになってます。なあ、マジでね、中も素材が切り替えられてるというか。そうだね、うん、2枚合わせになってます。へー。で、この裾の部分が、はい、こういう感じでね、いいね。そう、ここはキュッと締められるので好きな感じのシルエットにまた変えられるのかなと思います。オーバーサイズ買ってもさ、やっぱ丈が長すぎるとなーっていう時でも、それがあるとだいぶおしゃれにこなせるよね。両方についてるからバランスを取りながら、キュッと締めることができます。で、ポケットも両サイドについてます。うん、大きめのポケットでいいね。うん、しっかり入る。で、中もね、ボア生地になってるから手あったかいよ。めっちゃいいやん。そう、すごい気遣い。いいよね、うん、寒い時に。で、首元も締めたら立つんだけど、そこもボアになってるからしっかりあったかいと思います。なるほど。こんな感じね。かわいい、おしゃれです。はい、で、お値段の方は動画の最後にまとめて発表したいと思います。はい、じゃあもう2点目。はい、2個目、これ。それは MA1 ですね。かっこいいね。だいぶ肉厚な感じで、分厚め、すごいあったかそう。めっちゃあったかいです。で、今回は胸元じゃなくて右腕のところにワンポイント入れてみました。新しいじゃん、いつもと違う。かわいいでしょ。かわいい。そう、こんな感じにしてみました。で、これも左右にポケットがちゃんとボタンでね、おお。片目のボタンでね、しっかりしたボタンで左右にあります、うん、はい。で、腕のところもこうやってシュクシュクってなってるね。シュクシュクってなってるから、こう内側にちゃんと入る感じ、腕が。その腕のポケットは？腕のポケットも MA1 っていうとさ、結構こう作業系だったりミニタリーだったりするって、ポケット多めのイメージになるから、で、ここだったらまあ小銭とかね、そのまま入れられるかなって。あと線だね。で、だからもうお仕事用にも着ていただけるんじゃないかなと思います、で、こちらのサイズ展開はこんな感じ。はい、はい、こんな感じになってるんで、またこれもね、サイズ感合わせてもらって買ってもらえばと思うんですけど、今私が着てるサイズが M サイズになります。へー。 M サイズで腕がもう、メンズ M みたいなサイズの感じだね。そうだね、こんな感じになりますのでね。さっきはちょっと短めな感じで、いい感じに、キュッとね、なってるから寒くないよね、こういうのはね、うん、で、腕のところもこうやってね、はい、なってるから、いいね。はい、内側はこんな感じ。お、完全防寒だね。うん、で、後ろね、後ろもここのところ肩のところ切り返しになってるんで、
これはすごいね、綺麗な形だと思います。なんかさ、あのよく薄っぺらいペラペラの MA1 ってやっぱあるやん、けどこれは本当に高めの MA1 ですね。そうですね、しっかりした MA1 なので、まあお値段も今までにないぐらいちょっと高いかなと思うんですけど、まあアウターらしいしっかりした作りになっているので、そこは安心してあったかいものを持って買っていただけるんじゃないかと思います。はい、はい、気になる価格の方なんですけど、まずボアジャケットの方税別8500円、税込みになると9350円になります。はい、でこちら MA1 の方税抜き14000円、はい、税込み15400円になります。はい、こんな感じになりますので、で両方とも別途送料かかりますので、そちらの方はねカートに入れてもらって確認してもらえばと思います。うん、で今回は今まであのノブレスよね、ウェブショップの方で販売してたと思うんですけど、はい、リンクに貼ってあるショピファイの方で販売していきますので、そちらの方をチェックしてみてください。お願いします。では販売日の発表です。2023年11月の26日日曜日、その日になった瞬間から発売開始になります。はい、なのでリンクショピファイの方に飛んでもらえたらページが出てきますので、そちらの方からポチポチしていただけたらと思います。はい、じゃあ次の第2弾もお楽しみに。